高校生の言語学習で大切なことは、日本語でしない、勉強しない。言語学習って、子供の時にまず最初に日本語を覚えるじゃないですか、日本人の人って。で、その時って、赤ちゃんの時ね、日本語を知らないので、母親に言われた言語をそのまま真似して、なんとなく喋れるようになるんですよ。で、中学生の時に大体みんな英語とかやり始めるんですけど、で、その時に日本語で教わるんですよ。で、多分日本で日本語で英語を教わった人の 98% は英語喋れないです。日本って中学高校で6年間英語の授業をやるんですけど、100人に2人も喋れる人いないんじゃないかな。で、大学も多分基礎で2年とかで、まあ下手したら3年ぐらいやるので、多分その中学3年、高校3年、大学2年で8年ぐらい英語をやるんですけど、でもやっぱ100人に2人ぐらいしか喋れないんですよ。要はその言語で勉強しない限り、言語って喋れない人がほとんどなんですよ。たまに喋れる人いますよ。日本語で勉強して英語喋るようになるって。で、僕英語喋るようになったのってやっぱりアメリカ住んでからなんですよね。で、周りの人が英語喋ってて、英語で考えて、英語でリアクションするっていうのをやると、結構すぐ喋れるようになるんですよ。英語がなんでここまで世界中普及してるかっていうと、言語としてめちゃくちゃ簡単なんですよ。まあ、もともとその、英語ってイングリッシュっていうので、イングランドの言葉っていう意味で、イギリスで使われていた言葉なんですけど、イギリスの貴族ってフランス語喋ってたんですよ。で、貴族ではなくて庶民で頭の悪い人たちが喋れる分かりやすい言葉として英語っていうのが生まれたんですよね。なので、めちゃめちゃ簡単なんですよ。他の言語に比べると。分かりやすいし簡単だから、英語で意思疎通するっていうので、英語ネイティブじゃない人がとりあえずじゃあ共通語で喋るのって英語だよねっていう感じで、その英語が世界中で普及してるっていうのがあるので、英語って覚えやすいんですよね。まず文字が26しかない。大文字と小文字入れると52ですけど、で、日本語って文字1000個いるじゃないですか。多分日本人漢字1000個ぐらい書けるんですよ。まあもうちょっと書ける人だと2000個ぐらい漢字書けるんですけど、とはいえひらがなでも50個で、カタカナでも50個でみたいな感じで文字多いんですよね。漢字みたいなの覚えなきゃいけないに比べると、英語めちゃめちゃ簡単なんですよ。割とその英語って実は簡単なんですけど、日本語で覚えようとすると喋れない人が 98% なので、僕は日本語で教えるべきじゃないんじゃないかなと思ってるんですけども、文科省がそのどうやって教育をするのかっていうのを教えるんですけど、で、文科省の人たちって自分たちの仕事を減らさないようにしたいんですよ。日本で英語を教えてる学校の先生って、英語ちゃんと喋れない人ほとんどなんですよね、今思うと。まあ、自分あの頃英語喋れないから、なんか、学校の先生って英語すごいできるのかなと思ったんですけど、今思うと、こいつら別に仕事できるレベルじゃねえよなっていう人が、その、日本語、英語を一生懸命教えてるんですよ。なので、そんなんで教わっても生まれるわけないよねっていうので、なのでその日本語喋れない外国人連れてくるべきだと思うんですよね。その、日本語喋れる外国人の先生になっちゃうと、その生徒は日本語で言っちゃうんですよ。で、日本語で伝えちゃうので、結局その英語で覚えるんじゃなくて、日本語を使っちゃうんですけど、日本語全くわかんない先生が来ると、無理やり英語の知ってる単語の範囲内でコミュニケーションを取らざるを得なくなるんですよ。基本の英単語って多分100の動詞が覚えてれば、大体英語って困らないって言われてるんですよ。なので、100個動詞を覚えてれば、大体コミュニケーションできるんですよ。100の動詞で何とか組み合わせてコミュニケーションするっていうのをやると英語喋れるようになるんですけど、その日本語喋れるって相手が分かっちゃうと、そういうその無理して伝えるっていうのをやらなくなっちゃうんですよね。で、そのテストもなんか日本語で書かれたテストになっちゃってて、そのこの単語の意味を日本語で書けみたいなのって、僕はあれすごい意味ないと思うんですよね。英語の単語の意味って、英語のその日本語と1対1じゃないんですよ。例えばそのじゃあ、テイクっていうのを日本語訳しろってめちゃめちゃ難しいんですよ。いろんな日本語に分けてもいろんな意味があるもので、要はテイクってテイクって意味だよねって覚えて、こういう時使うし、ああいう時使うしっていうので覚えた方が実は使いやすいんですけど、でもそのなんか取るという意味もあるし、食べるという意味もあるみたいな覚え方すると、そうか、テイクは食べるかみたいになっちゃうんですよ。っていう覚え方をしない方が実はいいんですけど、まあこれ話すと長いんで、ネイティブの人の勉強の仕方とかを調べるとわかるんじゃないかなと思います。